Kenny. うん、遠い。行ってくるからね。60。あ、中だよ。行ってくるよ。北側の扉が開きます。板橋一丁目ホーム、毎年会議エレベーターです。息するとやっぱ痛い。バックパックは2キロぐらいしか入れてません。ここがすごい痛いね。で、こっちは、うちは今回も持てる感じはしなかったんで、大丈夫。引けるかな、2週間で。なんとかこれを直して、必ずや登頂。成都に到着です。チェンドゥ。ああ、もうほんと。くそ。咳すると痛くなるから絶対風邪はひけないな。今日はここで一泊。明日の朝一で朝。ああ、もう。ほんとに。なんだよ、これ。結構な長旅ですね。今日は空港の近くのホテルに泊まるっていう。今もここは。ひっくり返しますね。1日目のホテル。すごく爪を切られてるんで。今回ご一緒させていただきます。よろしくお願いします。あ、お願いします。爪切ってすみません。伊藤さん。そうです、伊藤です。伊藤さん。よろしくお願いします。お願いします。おお。生徒一番の四川料理ってことです。あ、おすすめね。良さそう。めっちゃ腹減ってます。もう飯をめっちゃ食ってすぐに骨を作りたいです。おお。なんか、どうか。あれ、ここなんか映画で見たような気がするんですけど、違うか。全然見たとこいっぱいありますね。あ、そうですかね。でもなんか、あ、今ちょうど結婚式。わお、なんですかこの殿様みたいな。すごい。OFO。 はい、そうです。1時間いくら？あ、30分。30分だけ。30分いくら？5泊と1元。会社によって違うんですね。FP に違うと値段違うんです。1元。一番高いのは1元。1元。はい。あ、でもそんなに高くないね。そんなに高くないです。30分。すごいですね。じゃあ明日早いからね。はい、全然。ありがとうございます。ありがとうございます。どうも。はい、明日ね。